をお知らせします。県道船橋我孫子線我孫子方面は柏市大島田付近を先頭に柏市深崎付近まで断続的に渋滞しています。国道16号線木更津方面は市原市塩見橋付近を先頭に市原ふ頭入口交差点付近まで断続的に渋滞しています。国道126号線下りは旭付近で断続的に渋滞しています。以上、交通情報をお知らせしました。